私は今までに100万円以上の強盗やスリの被害に遭っています。ナイフを突きつけられたこともありました。海外は気をつけなければというところはあります。お金を奪われるだけならまだしも、怪我をしたりしたら大変です。旅人歴20年以上の私が危険に遭う人の特徴についてお話しします。こんにちは、すみやきです。海外旅行楽しいですよね。見たことのないものを見て、美味しい料理を食べて、でもやっぱり日本と違って危険なところもあるので、安全面には気をつけなければいけないですよね。そこで今日は私の体験をもとに5つの NG、海外旅行で危険に遭う人の特徴というお話をします。その5つはこちらです。服装が NG、歩き方が NG、バッグが NG、情報収集力が NG、笑顔が NG。この5つについて順番にお話ししていきます。日本って安全な国じゃないですか。子供が学校に歩いて通学したりもしてるし、あの光景を見てヨーロッパやアメリカの人は驚くらしいですよね。ヨーロッパやアメリカでは子供の安全を考えて、必ず親が子供を学校まで送る、もしくは通学バスに乗せるのが当然らしく、でも日本は子供が歩いて通学している。日本はそれくらい安全面に優れた素晴らしい国ですが、その分海外に行くと少し気持ちを引き締めて安全対策をする必要があると思うんです。私も今までに結構やられてきまして、やられた総額は100万円を超えています。今だからこそこんなに笑っていますが、その時は人生終わったかと思うくらいどん底でした。でもその時、多分1年後2年後には笑える日が来るはずだ、そう思って頑張りました。そしたら今こうしてそのことを笑って話せるようになりました。でも今でさえ、あのお金が今あればなと思ったりすることもあります。だからこそ皆さんには私のような体験はしてほしくない。今回はそういった目に遭わないように、その100万円分の体験を詰め込んだ動画です。でもそんなにやられてる人から安全対策を聞いてもと思うかもしれません。もっともです。ただそれだけの経験をしているからこそ、どんな手口が横行しているのか、どんな行動が良くないのか、そういったことは他の人よりはるかにわかるつもりです。そういった経験をもとに海外で危険に遭わないための目から鱗の実践法たちを紹介していきますので、ぜひ最後まで見てみてください。このチャンネルでは海外のことや旅のことを、私が体験したことをベースにお話ししています。これからもいろいろ役立つ情報を発信していくので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは5つの NG の1つ目、服装が NG です。せっかくの海外旅行だからおしゃれしたいですよね。お気に入りの服を持っていきたい。今回の旅行のために買った服を持っていきたい。そんなところあると思います。ただおしゃれをしすぎたり高価なものを身につけるのは要注意です。ただでさえ海外では外見とか挙動から旅行者としてわかります。それが服装が目立っていると浮いて見えてしまいます。そうするとスリや強盗に目をつけられて、いつの間にか後ろからついてこられる可能性があります。海外ではなるべくお金を持っているような服装はしない方がいいと思います。旅行する先が先進国だったとしても、やはり日本よりスリも多いので、高価なものを身につけるのはほどほどが良いと思います。そしてアジア諸国とかアフリカに行く場合は、お金をそんなに持っていない格好の方が安全度は上がります。日本人というだけでどんな格好をしていても日本人ブランドといいますか、お金を持っている人と認識されてしまうわけですが、それ以上に好奇心をそそらせるような格好をしないことが大切です。例えばこんなことがありました。私が東南アジアの屋台で食事をしていた時、肩掛けバッグを腰のあたりにぶら下げたまま食事をしていたんですね。そしたら他の地元のお客さんに、食事をする時はバッグをお腹に抱えて食事をするようにと注意されました。要するにバッグがここにあったらスリに遭う可能性があるから、スリに気をつけろということだったんです。地元の人たちから見ると、日本で平和に慣れている私たちの行動は危なっかしく見えるのかもしれません。2つ目の NG は歩き方です。歩き方に関しては一番の NG なところから私が編み出した秘伝までお伝えします。まずは一番の NG は路上でガイドブックを開く。これは良くないです。観光客だということがもろ分かりです。これは道を歩いている時だけではなく、タクシーに乗っている時とかもそうです。タクシーに乗っている時もガイドブックを開いてガイドブックを読んだりしていると、
この人旅行者だな、慣れてない人だなと分かってしまって、タクシーでも少し多めの料金を請求されてしまったり、いわゆるぼったくられてしまったりします。例えばなんですが、日本でも外国人の方が道でガイドブックを開いていたら、あ、この人は観光客だなと一目でわかりますよね。そして親切な人は、道に迷いましたかと声をかけるかもしれません。海外ではそうやって道に迷いましたかと声をかけてくれる人が実は強盗だったという可能性もあるんです。道を案内しながら人気のないところに連れて行く魂胆かもしれません。だからこそガイドブックは街で開くのではなく宿で読むようにしましょう。でも街を歩いている時、ガイドブックを読みたいなと思う時ありますよね。そんな時の対策としては、ガイドブックの大切な部分はコピーをしておいて、道を歩いている時に情報を確かめたくなったら、そのコピーを見るようにするといいです。コピー用紙を見ているのであれば、観光客であるかどうかの判断がつきづらくなりますので、もう一つは道を歩いている時にキョロキョロしないということです。キョロキョロしていると観光客と丸分かりです。そしてもう一つは、私が気づいた秘伝、歩く時のスピードを考えるです。この方法を使うことにより、私は今までにもだいぶ危険を回避してきたと思います。説明しますと、基本的にスリや強盗がターゲットを決める場合、行動に移るまでに1分くらいの時間がかかると思うんですね。要するにこんな流れです。道を歩いていると、この地域に慣れていないような旅行者の人を見かける。金目のものを持っているのであれば、どこに隠していそうかを考える。身体的特徴や素振りから簡単に強盗やスリができそうな人か、自分が返り討ちに合わなさそうかなどを考える。 OK と判断したら行動に移るという感じだと思います。スリや強盗も失敗したら捕まって刑務所行きのリスクを背負っています。だからベテランであればあるほど用心深くしっかり観察すると思います。そこの部分を利用するんです。具体的には、危険そうなエリアを歩いている時にはスピードを速める。これが効果的です。地元の人たちの歩みより断然速く歩きます。目立ちますが、旅行者でそんなに速く歩く人はいません。それがいいんです。そしてちょっと難しい顔をしながら、汗を拭うような仕草をしながら早足で歩いていると、街に慣れていて休養で急いでいる人に見えます。そして何より強盗やスリに判断の時間を与えません。彼らが判断をする前に、その人たちの縄張りを通り抜けることができます。これは相当効果的なので覚えておいてください。3つ目はバッグが NG です。海外旅行だからたくさんの荷物を持っていきたいって思いますよね。ただバッグが重いとどうしても機動力が落ちます。スピードを出して歩くこともできません。いざという時に走って逃げることができないくらいの荷物を抱えている人は狙われやすいです。強盗やスリは基本何も持っていないので身軽です。だから荷物はなるべく少なくしておきましょう。欧米であればスーツケースもいいのですが、欧米より危険度が高そうだなというところでは、スーツケースよりバックパックの方が良いです。バックパックであれば背負ったまま小走りすることができますし、機動力がスーツケースより格段に上がります。4つ目は情報収集をしてないことが NG です。例えばこんなことがあります。タンザニアではタクシーに乗ってはいけません。なぜならタクシー強盗に遭う確率が高いからです。南アフリカやベネズエラでは ATM でキャッシュカードやクレジットカードを使うときは注意が必要です。なぜならスキミング詐欺が横行しているからです。いつの間にかキャッシュカードやクレジットカードからお金がなくなっているということが起こり得ます。でもそれを知らないと、タンザニアでは普通にタクシーに乗っちゃいますよね。ベネズエラや南アフリカで普通に ATM 使っちゃいますよね。他の国では問題ないのに、その国では問題があるということがあったりします。またこのエリアは危険という情報も必要です。例えば日本でもそうですよね。新宿の歌舞伎町に行くとぼったくりバーがたくさんあると言われますよね。私たちはそれを知っているから歌舞伎町で危険回避をすることができますが、何も知らない外国人でしたら普通に客引きに導かれてぼったくりバーに入ってしまうかもしれません。そういったことを我々が回避できているのは、歌舞伎町ではぼったくりバーのような詐欺が横行しているという情報を知っているからです。海外でも地元民はいろいろな地元の危険情報を知っていて、それを回避しながら生活しています。だからこそ旅行に行く前は
きちんと事前情報を取って危険なエリアの情報や情勢を下調べしておくことが必要です。情報を集めるには最近その国に行った人の話を聞くのが一番フレッシュな情報なので良いです。例えば旅行記などをググってみるといいと思います。またこのチャンネルでもいろいろな海外情報を発信していますので、チャンネル登録しておいてもらえると情報が欲しい時に必要な情報が見つかったりすると思います。それでは5つ目、笑い方が NG です。これが一番大切だなと思っているんですが、これはまずいなという笑い方があります。それは愛想笑いです。私も外国人の友達が多いので、日本の人に外国人を紹介することがよくありますが、日本には愛想笑いという文化があるじゃないですか。なので難しいなと思う局面がたまにあります。愛想笑いに関して2つほど例を出してみたいと思います。インドで道を歩いていると変な兄ちゃんが横に並んで歩いてきたとします。そしてその兄ちゃんが少しでもいいからお金をちょうだいと言ってきたとします。海外ではこういったこと結構あります。それを断る場合、あなただったらどういった仕草、表情をしますでしょうか。もう一つ例を出します。バーに行きました。すると若い男性が近寄ってきてナンパされました。断る場合、あなただったらどういう仕草、表情をしますでしょうか。もしこういう仕草をしていたとしたら No, I'm sorry。 これはダメです。勘違いされてしまいます。嫌だと言葉では言っているのにもかかわらず顔が笑っています。相手はこれは OK ということだな、もしくは脈ありだなと良いように解釈してしまいます。そしてしつこく付きまとわれます。多分今見ていただいている方の中にもそういった経験がある方いるんじゃないでしょうか。それは愛想笑いが原因のことが多いです。とある国のバーでの話なんですが、そういった男のしつこさがエスカレートして日本人の女の子にボディタッチを始めて、バーにいる他のお客の男性がその失礼な男に注意をして、その2人の男性が大声で口論を始めるというようなこともありました。その失礼な男性も良くないですが、海外では日本人のように奥手ではない人も多く、結構積極的な人も多いです。愛想笑いで逃れられるような状況ではなく、愛想笑いすると逆に勘違いされる可能性があります。海外では嫌なことは嫌ときっぱり言うという方が主流です。それは仕草もそうだし、言葉もそうだし、表情もそうです。例えばこんな感じです。 No, I don't want like that。嫌なことであればきちんと嫌な顔をする。ボディタッチをされてそれが嫌なのであればきちんと怒った顔をして断る。これめちゃくちゃ大切です。嫌なことをされても愛想笑いをしていると相手がだんだんエスカレートしていき、危険なことになっていく可能性もあります。なので海外に行ったら愛想笑いをせず、嫌なことは嫌と言えるように練習をすると良いと思います。一度その方法を身につけるときちんと自己主張ができるので、愛想笑いでごまかすより気持ちがいいですし、相手も Sorry って言ってすぐに分かってくれます。ぜひ実践してみてください。今回は5つの NG、 海外で危険に遭う人の特徴というお話をさせていただきました。いろいろ NG の話をしましたが、私も旅を始めた頃は本当にダメダメでよく騙されたりしていました。強盗にも遭いました。でもだんだん慣れてくるとどうやったら危険を回避できるのかが分かってきて、一人でも旅行がしやすくなってきました。今回はそんな私の体験をもとにした危険を回避するノウハウをお伝えしました。ぜひ参考にしてみてください。役に立ったなと思ったらいいねがあると嬉しいので、いいねをポチッと押していただけると嬉しいです。あと危険を回避する方法として、どのようなスリがいるのか、どのような手口があるのか、そういったことを知っておくのも自分の身を守るのに役立ちます。そのための動画も制作していますので、こちらも参考にしてみてください。今回も動画を見ていただいて嬉しいです。ありがとうございます。それでは今日も良い一日をお過ごしください。バイバイ。